ね、無事に勝ってきたわけですけども、これでどうなるかよね。あと多分最後の人が待ってるってことだもんね。バッドエンドの喪失が絡んだと尽くせなくなった。そうだね。じゃあもう最後だね、次で。さあ、バッチリバトエン35周以上。これで最後かな、本当に。ガートラン城下地の南の移動の中らしい。はい。一つ約束してほしいことがある。バトエンは楽しもうということだな。バトエン復興は諦めないほしいのだ。一つっていい？フリー対戦誰もいなかったよ。おバッドエンド司令部すげえアニメーション出てるけど、わざわざ、バトエンのためにこんな壮絶な背景をやっと湧いたね。ウキウキしてるな、あんなの歩き方。井戸の中にこんなん作んなよ。あー、みんないる。みんないるじゃん。で、ソーシリアどんな顔をしていらっしゃるんだ。人だ。あれ？僕はずっと待ってたんだ。君のように強いバトエンファイターがあればここまでたどり着いてくれんの。ようこそなんだ。バトエンとのアジアへ。僕の前絡んだって言うんだ。ウキウキしてるな、あんら。バトエン忘れ。ホームターストラティアのクズに。もう一回言います。もうみんな忘れてるよ。もう、フリー対戦仮にしても、誰も集まらないぐらい、もう忘れてるよ。今更なんだよね、すごく。コントロール落としちゃった。かつて僕が捨てられたように、アステラティの人を抜け出してゴミのように読み、ダメやってくれないでしょ。そもそもバトルに付き合ってくれないんでしょ。寂しいんでしょ。やりに来たよ、僕が。待ってくれ、レジェス後ろから来たんかい。うん。どうせ父さんなんだろ。へえ、あんたよく自分から出向いてきたんだね。あの時と同じように今回も安全保障命令するだけだと思ってたよ。あんらさ、その手ブンブン振んのやめや。一回そもそもその手止めない？いつまでブンブン振ってんのお前。本当にすまなかった。君たちの怒りは当然だ。今さら謝罪しようもない。だが、今バトエを遊ぶ子供たちに矛先を向けるのやめてくれないか。悪いのは私だって、今も子たちをバトエを愛してるんだ。今バトエどうなの小学生。今皆さんどう、消しピンとか流行ってる？俺らの世代は流行ってたけど。言いたいことはそれだけ？あんら見ようよ、手ブンブンしてるぜ。僕たちがこの世界が消されていた事実は変わらない。それに僕は要はお前じゃない。その手、あの手ブンブン。いつまでお前は手をブンブンしているんだ。私ね、僕に勝ってみろ。まあそうだね。楽しくバトルしようね。楽しく遊ぼうな。普通の人間なんだよな、こうしてみると。なんかベイブレードしそう、この子。顔がベイブレードしそうな顔してるもん。さあ。いや、いよいよラストか？一応チームちゃんと組んできたけど。見てくださいよ。ホークブリザードです。いや、キセルギアス、キンキラしてんぜ。見ろよ、ホークブリザードだぜ。ザキ、星の勢いを止める。行くぜ。あ？マジか？やべ、ガチだ。だが、しかし、ザキがある。あれ？6分の1、ザキで終わらせたろ。星ならザキでいける。大丈夫かな？ミス。もったいないな。今すげえお前もったいないことしてないか。道具使ってまで。さてと、ザキで。星々丸か、敵は。マヒャドいいよ。星に、結構こいつ星に対して強いな。ザキだの、なんだので。さあ、どうだ。配信の敵丸、誰もいない。誰もいない。丸、誰もいない。1対1だとこういうのが露呈してくんな。ザキで終わりよ。え、ちゃんと攻撃、え、待って。快適上がった。やべ、快適上がった。やめて。やめてやめてやめて。変えてくるのは知らんわ。ちゃんと変えてくる。やべ、ガチだ。ザキで？ザキ。さすがにちょっと待って。キラー星2、ちょっとわざ見ように。丸々攻撃の星々攻撃か。あ、どっちも強いんだね、じゃあ。まあでもここはね、チェンジしといてもいいと思うな。お前星でしょ？じゃあこれで。行くぜ、アークデーモン。アークデーモンだって、こっち。
まあ、丸の攻撃が食らうけど、弓を引き絞ったは星でしょ、ほとんど。まあ、全員に20とかあるけど、まあまあ、これ、それはそんなに強くないから。アークデーモンなんでね、こっちは。アークデーモン呪文が発動すればね、星に特攻できるんで。まあ、チェンジアタック40でしょ？いいダメージ。いいダメージ出る、それ。アークデーモンどうしても素早く3だからな。さあ、アークデーモンいけ。呪文で一気に。あー！うわー、こいつのドラゴン出てきた！チェンジしてくる！めっちゃチェンジしてくる！めっちゃチェンジすんじゃん。激しいよ、雄たけび。すっ転んだ。いやー、そういうことをする。チェンジするね、コロコロと。次々と入れ替えてくる。丸のカイザー道魂もいたのか、てか。そっか、丸に連続。強いな、カイザー道魂。アークデーモンなんか丸に攻撃できる？いや、できないな。チェンジするか？ドラキーやね。チェンジで。まあ、高校チェンジなら大丈夫ですよ。まあ、どうしても普通に攻撃になっちゃうけど、大丈夫でしょ。ドラキーとカイザードラゴン並び立ってる姿なんてさ、なかなかないよ。まあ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 、それはもう遅いからね。遅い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 。その理由が遅すぎ。よしよし。さあ、ドラキー、頑張ってくれ。呪文あるよ、君には。君には呪文がある。ミス。やだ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 。燃え盛る炎。ドラキーをそうやってさ、ねえねえ、レア度の差みたいなんでさ、踏み潰さんといて。ドラキーと変えたら絶対踏み潰されるからな、普通に。あ、来た！ドルマドンで、ドルマドン。来たー！あー、ドルマドンだー！いけ！70も出る。強い。強すぎだよ、ドラキー。ミス。カイザードラゴン、かわいそうになってきた。いいよ、いいよ。いい、そのまま勝てるんじゃない？ミス。やばい！待って、ドルキーが、ドルキーやられるな、これ。待って、クレモンズバトルなんだよね、そろそろ。やべ。それ嫌な予感がする、このまま行くと。大丈夫かな？ドルキー頼むぞ。ここで入れ替えてくる。ドルキー。普通の攻撃。まあ、仕方ないか。無理だね。これ、やばいな、これ。いやー、ちょっと待って！全部、全員にやばい。それはやばすぎ。やばい、負けそう。やばい、初負けそうな感じがしてる、今。やば。フォークブリザード。アークデーモン。先手を取って攻撃ができない。どうにしても。アークデーモンだね、とりあえず。後手なんのが分かってんだら、アークデーモンの条約書を使って。まあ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 、アークデーモン頼むぞ。攻撃してくれ。頼む。普通に攻撃すればいける。これやばー。強いな、普通に。やばいやばい。アークデーモン頼む。早く突破してくれ。この状況から突破してくれ。来た！呪文！いける！これお前無能アクデン、何してんだよアクデン。お前無能ならドラゴンクエスト8だけでいいよ。ドラゴンクエスト8のアクデンじゃん。お前なんでドラゴンクエスト8の時点で帰ってきたの？ようやく倒した。いやーきつい。あと2体いんだよ。あと2体いるぞ。いやー、マジックストップ使っとくか。でもだってそれ無能。そうだよね、マジックストップ使っとかんとあまりにも。ただ使ったところでやれ。カイザーの方が上じゃん。上取ってんじゃん、カイザー。やばいよ。まあ、龍眼はいい。呪文で押し切ればワンチャンあるよ。てか、普通に。呪文押し切りあるよ。呪文でいけば絶対ダメージ出るから。攻撃。これ。これお前。呪文でいけ言うたやないか。呪文でいけ言うたやないか。悪伝。無能やんか、悪伝お前。流眼。よしよし、サービスサービス。呪文でいけばいいから、アクエン。アクエン、呪文。わかる？アクエン、お前、フバーハとかそういうのしてないで、ちょっと呪文ちゃいいの。そう、来た！来たよ。よがれて。イオラ。まあ、どうなの、それ。素早さ5で5でしょ？だからさ、フォークブリザードさ、先手取れるかどうかわかんないんだよな。両方一緒だと。チェンジ攻撃は使いたいよね。使っとこうか。運で突破できる可能性ある。あー、先手取られちゃう。意味ないな。まあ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 、でも、突破できたわけ。
ここやる時は確定突破だから。さあ、北部さん頼むわ。ザキするしかねえ。ザキすりゃ勝ちなんだよ。ザキができれば勝ちなんだよ。いいよ、めっちゃいい勝負してるよ。ザキできりゃ勝ちだよ。ザキで勝ち、輝くイクも勝ち、ザキ、ザキで勝ち、輝くリガーズは、ここに来る、大丈夫、ザキ、ホグ、ザキ、ザキ。その真ん中を行くな、お前は。あー、待って、おー、ヒヤヒヤさせてくるんじゃないか、このゲーム。ザキ、輝くイキ。またよ、ちょっとザキ輝く息、ザキ輝く息。あー、惜しいな。ここいるべきか、微妙なんだよそれは。マジで微妙だな。やば、待って、ホークブリザード、これは悪で、悪でかかったぞ、お前に、お前にマジでかかったぞ。わかんな、お前わかるね、俺の言いたいことわかんね。無能さらしたらその前に死にそう。待って、その前に死ぬのでは。おお、ヒヤヒヤさせてくれるんじゃねえか。ここで決めたら悪ね、お前有能だ。いいな、悪ね、頼むぞ、お前。マジでいいけど。起きたよ、呪文で、呪文で呼ぶなんて。来た、有能。めっちゃ有能じゃん、悪伝。あんな手ブンブン振っとる。お前それやめろや。煽りやん。ああ、負けちゃった。でも勝負してるから、不思議なこと忘れてるの楽しい。いいね、いい、めっちゃいい勝負だったよ。あれめちゃくちゃいい勝負だったよ。あんな、君みたいに真のバトンを結べるバトンファイターがこの試合もちゃんと誕生したんだね。ね、ヒヤヒヤさせてくれた。めちゃくちゃいいゲームだったやん。僕はさ、バトンを遊んでくれるこの世界のみんなが大好きだったんだ。バトンファイトを通じて世界中でバトンが結ばれることは僕の喜びだった。あの、君に聞いてほしいことがある。バトンがこの世界に生まれたら私のせいなのだ。またトロゼミジェンました。私は昔、教育管理の仕事をしていてね。若かった私は、視野が狭く独占的で、世界を良くするんだと息巻いていたんだ。当時、バトエンが世界中で大ブームになり、子供たちは皆バトエンに熱狂していた。だが私は、それを止めなければと思った。バトエンばっかりやってたわ。勉強がおろそかになり。子供たちに悪い影響が出ると考えて、バトエン規制を呼びかけ処分していったのだ。だがその結果、楽しみを奪われた子供たちの成績はみるみる下がっていき、私は教育者ではいられなくなった。そして、長い時が過ぎ、私が失意の底に街を歩いていたとき、まだ世界に残されていた数少ないバトエンで楽しそうに遊ぶ子供たちを見て、私は初めて理解したんだ。私はバトエンがもたらしてくれる子供たちの成長や幸せを奪ってしまったんだということを。バトエンは子供たちが楽しみながら成長以降に育むことができる魔法のような鉛筆だったんだ。まあ、現実問題そうでもなかったと思うけど。俺教室で数少ない授業受けてた時、バトエンさ、授業中に転がして遊んでる子供多かったけどな。多分暇だったんでしょ。そして私は決意したのだ。私の残りの全人生をかけて、この世界にバトエンを復興させると。絡んだ。君は創世の神々の一種であるピナヘト神の眷属なんだろう。すげえ、すげえ、待って、すげえなんかさ、やばい設定ついてんじゃん。何、パパとかじゃないのかよ。バトエニックについて調べていくうち、君について書かれた文献を読んだんだよ。
神話の昔にピナヘト神がバトンを生み出し、その眷属であるカランダという名の精霊が力を吹き込んだと。君は世の中から捨てられたバトエンたちの嘆きや悲しみに応えるためバッドエンドを形成したんだね。君たちには本当にすまないことをした。私をどれだけ責めてくれてもいい。でもどうかバトエンを楽しみしたのにここをもう一度決心してくれないか。そっか、自分でもこんな気持ちなんだ信じられないけど、こんなにすごいバトエンチャファイターを見つけちゃうあんたのその信念と、僕に勝っちゃうぐらいの強いオーラを持つアンナがいれば、またこの世界でバトエン広げ、多分どうだろう、配信でバトエンってやつ見たことねえな。だからもう一度君たちを信じてみようかな。そうだね、もしかしたら入るかもしんないよ。入らないと思うけど。流行るの顔文字ぐらい流行らないと思うよ。あ、にっこりしている。ね。よろしくね、最高バトル。なんだ。ただの普通の少年友達になっちゃったじゃん。あ、何？この日、復興組織レジェンドバッドエンドは和解を果たした。あ、本当はくっついてる。へぇー。でもバッドエンさ、いつから出たんだこのコンテンツ自体は。結構前だよね。どうりで誰もやらないわけだ。いや、今負け分けんの？え、バッドエン出てから何ヶ月経ったん？何年経ってんのこれって。幕開けてるけど、降りるよ。多分。動画的には。その、幕が。うん。バトエンの伝道者称号もらえたよ。なるほどね。これでバトエンのストーリー自体終わりっすね。やだよえ、なにこの人たちとできるのやんの？あ、なんだ、あの人だけか。4人でやろうよ、NPC と。なんでできないんだよ。黄金の、あ、やったー黄金の花びらをもらった。やった、神イベント、神イベントでした。やった、黄金の花びら30万円だ。ふーバトエンを50個集める。あ、まあね、これはまあ、多分もうストーリー的には終わりなんだろうな。多分新たな脅威とか来ないよね、さすがに。じゃあまた、どっかの配信とかでね、いや、いいわ。なんかどっかの配信とかでね、バトエンやるかもしれません。じゃあ最後にちょっとやりたいことあるから、それだけやっとくね。はい、というわけで今回ね、バトエンの動画を撮ったわけですけど、気づけばね、2時間ぐらい収録してたみたいですね。カットするとそうでも長くならないんだけど、意外と2時間ぐらい収録してたことにね、驚きました。はい、ドラクエ10の動画はね、久しぶりにこんなに撮ったの初めてです。久しぶりにこんな撮った初めて、なんだもう疲れてんじゃねえか。じゃあまたね、ドラゴンクエスト10の生配信とかでね、バトエンとかスゴロクとかね、まだね、よろしければね、フレンドとかも登録してください。では今回これぐらいしたいと思います。最後にね、今回手に入れたアンナのこのポーズで終わりたいと思います。じゃあお疲れ様でした。